心身的質問みたいなのがないからね、今。午後からね、結構風強くなるやつだから。本日の夕ご飯、プデチゲの素を買ってきました。カロリーですね。はい。これで暖を取りつつカロリーを取って備えると。備える。なるほど。鍋ラーメンみたいな感じにするんだよね。チゲにラーメンが入ったやつなんだよね。じゃあ、はい。やっていきましょやっていきます。プデチゲ。もちろん砂糖にぶち込んでお豆腐抜く隙間に、これがプデチゲなんだから。そう、ぶち込むからとにかく。よしよしそしたら
れはもう締めとかないからそうそうそう。いっちゃっていいわけ。もうガンガンいっちゃって。とにかくカロリー。お疲れ様でした。夜の部開幕。いただきます。いただきます。まずはスープ。そうだね。全然味見してない。意外と透き通ってるけど、どんなもんか。おお。だしなんだね。だし系。うん。美味しい。うまいよ。ほんとだね。お出汁が全然辛くないんだ。ちょっとピリッとぐらいね。うん。うまっ。うん。うん。美味しい。美味しいね。うん。赤米。いいね。いいね。うん。いろいろ出たから。いろんな出汁が来てる。冬は鍋だね。そうだね。万歳さん見えるかな。全く見えない。でもなんか、スキー場ナイターしてると思う。その電気は見えない。反射してるから見えないわけじゃなくて。いや、うん。開けたら見えるんじゃない？いや、見えないんじゃない？見えない。でもほら、この間見えたじでもあれだったら、ホティは、ゃん。あ、ほんとに？ホティはだいぶ綺麗に見ほんと？残念。える。お天気。あー、閉まっちゃったな。行きました。辛ラーメンのスープに入れちゃった。シンプルチゲ。いきますよ。だいぶやんちゃしてるわ。まあまあまあ。まあまあまあ。うちら結構辛いの好きだからね。今度さ、新潟にさ、あれができるんだよね。中本ね。そう。楽しみ。暑いよね。激アツ。月1ぐらいでなんか無性に食べたくなるよね。セブンの中本わかるわかる。カップ麺ね。ありがとう。うまいっしょ。いただきます。うわ。これでしょ。これを想像してたから。うん。いいじゃん。うん。うまっ。うん。雪中キャンプ、今季2回目か。そうだね。まあまあ慣れたか。まあでもそこまで積もってないもんね。うん。こう夜、しんしんと降り積もるみたいなことはないからね、今のところ。去年ね、うん。ヤヒコと雪原学者が結構やばかったのは、ヤヒコはもう完全に舐めてたんだよね。降ると思ってなくて、朝起きて、あれみたいな。狭っって思って、一晩でね。起きたら、ちょっと埋まってたんだよね、ゼクちゃんが。そうそう。雪原学者はもう、やばいと分かってたから、そうそう。 2時間に1回起きて、雪下ろしたんだよね。僕がね。したの。まだそこには当たってないんだけど、設営は大変だけどさ、立てちゃえば、雪中ならではの雪景色と、ちょっと静かだよね。そうだね。吸収されるんだろうね。音はね。いいよ。めっちゃいいよ。ある程度装備さえ整っちゃえばね、快適に虫も出ないし、そうだね。汗かかないし、いいかなと思うから。本当にそう。YouTube 始める前よりはもう冬はキャンプお休みみたいな感じでしたね。完全ですね。
あれどう思った？うちは思ったことない。で、いけるなと思わなかった。思わなかったね。なんか、うちはちょっとね、憧れがあって、まあでしょうね。憧れがあって、でもなんかその流行りに乗るのはダサいなっていうのが。よし、いただきます。さあ、まず。いただきます。うまっ。ちょうどじゃない。今回お茶漬けの素でやったけどさ、お吸い物でも美味しいんだよね。美味しい美味しい。和テイストが強くなるっていうか。うん。降ってきたね、指。予報通り。うん。からの風がちょっと午後からね、結構風強くなるよ。どうでしたモビル石は。あ、ネギが。ネギが
ことないっしょ。最高。
しいでしょうね。でも本当だ、食感すごいな。すごいね。